思議なもんだな。さっきあいつの歌を聴いて、これ以上どうすりゃいいのかわからなくなったってのに。こいつらとならラッドウィーケンドを超えられるって、そう思っちまうんだよな。ちょっとは目が覚めた？ああ？一人で突っ走るのもいいけど、忘れないでよね。私たち、4人で、レッドウィーケンドを超えるんでしょ？これはあんただけの夢じゃないの。お前ら。悪い。迷惑かけたな。ねえ MC、 この勝負決着つけなくていいんじゃない？引き分けで持ち越しってことにしといてよ。その方が次回の勝負で盛り上がるし、お客さんも集まるでしょう。ってわけで今日の勝負は引き分け。いい歌だったよ、ビビットバットスクワット。なかなかかっこいいことしてくれるじゃん。改めて、はじめまして。あなたが新ただよね。私はビビットバットスクワットのアン、こっちは相棒の小羽。はじめまして。ああ、はじめまして。君はケンさんの娘さんだよね。その子は小羽ちゃんって言うんだ。覚えたよ、いい歌だった。どっちもいい歌聞かせてくれてありがとね。ワクワクしちゃった。君たちのおかげでイベントが盛り上がったよ。またやろう。それじゃまた次のイベントで。待てよ。ん？何？今日俺は負けた。完敗だ。それだけははっきりさせておかねえと、気持ち悪いからな。へえ。だが俺はもっと上に行く。こいつらとな。覚悟してろよ。うん、楽しみにしてるよ。それじゃあね、東雲くん。いいチームだね。あいつがここにいたら、俺も。なんて、考えてもしょうがないか。あの新田って人、結構いい人だったね。歌うまいし、優しそうだし。能天気だな、お前は。あいつは、俺たちのライバルになるんだぞ。もちろん、それは分かってるってば。お前ら。あ？お前いたのか？ずっといたってのは。ったく、俺がこのイベントのことを教えたってのに。でも、やっぱりお前ら最高だったな。アキトも4人で歌ってる時の方がいい顔してたしね。そうか、こいつら呼んでくれてありがとな。さーて、それじゃあ
気合い入れ直そっか。ラッドウィーケンド超えるなら、ちゃんと4人でやらなくっちゃね。うん。あ、一ついいか。ん？なんだ、アキト。俺は、4人でラッドウィーケンドを超えるためには、俺自身が一線級にならなきゃならねえって思って、焦りすぎた。そのことは、本当に悪かった。だが、ラッドウィーケンドを超えるためには、俺自身が力をつける必要があるって考えは変わらねえ。だからこれからは、そのためにも、お前らを頼らせてもらうぞ。さて、こっからの練習はもっとハードになるぞ。お前ら、覚悟はできてるな。当たり前じゃん。そっちこそ、へばんないでよね。うん、一緒に頑張ろう、しののめくん。ああ、俺たちならやれる。そんじゃ、行くぞ、お前ら。